皆様こんにちは。ようこそ中山競馬場にお越しくださいました。なんかこんな風に皆様をお迎えしてイベントが行われるということが本当に嬉しく思えてなりません。これから藤沢和夫元調教師のトークショーを始めさせていただきます。鈴木よし子と申します。司会を務めさせていただきます。よろしくお願いいたします。ありがとうございます。そして、皆さんこんにちは。イベントどころか競馬場に来るのが日本は2年ぶりとなります。日本はというところ、日本は、はい。海外競馬解説者の郷田直弘です。よろしくお願いいたします。郷田さんのお力もお借りして2人で司会進行を進めさせていただきます。よろしくお願いいたします。よし子さん、はい、今日は僕ちょっとね、世界のとは言えないんですよ。あ、そうですね。今日お迎えするゲストこそ、はい、世界のですよね、はい、ということで私は今日は海外競馬解説者です。よろしくお願いいたします。謙虚におっしゃっていらっしゃいますけれども、お願いいたします。そしてトークショーが始まる前に皆様にお知らせがございます。本日の払い戻し業務は17時午後5時までとなっております。現在はメインスタンド地下1階701号投票所のみとなっております。勝ち馬投票編勝ち馬投票権をお持ちの方、すなわち的中された方ということでございますが、お持ちの方はご注意くださいますようにお願い申し上げます。午後5時までメインスタンド地下1階701号投票所のみでございます。またトークショー中は混雑が予想されますので、ご自身のソーシャルディスタンスを確保いただき、お楽しみいただけますようお願い申し上げます。さあ、それではお待たせをいたしました。先月28日、2月28日をもちまして調教師を引退されました藤沢和夫さんにご登場いただきます。どうぞ大きな拍手でお迎えくださいませ。藤沢和夫元調教師でいらっしゃいます。今日はお越しいただきました。どうもありがとうございます。ありがとうございます。はい、失礼してここに座らせて私たちいただくことにいたします。一応ソーシャルディスタンス2メートル以上あるということと、お客様とも離れているということで、私たちちょっとマスクなしでお話しさせていただきますので、ご了承を賜りたくお願いいたします。それでは先生どうぞお座りください。じゃあ失礼いたします。改めまして藤沢元調教師、調教師生活お疲れ様でございました。ありがとうございます。はい、今日のメインはどうもすいません、栗田にはよく言っときましたんで花沢は調教師のせいだぞってさっきおっしゃってましたね。そうなんですね。その辺もお厳しくてね、いらっしゃいますよね。開業されて34年、 JRA 通算1570勝、そして最多勝利、調教師としては12回受賞されているという、数々の偉業を達成してこられました藤沢和夫元調教師でいらっしゃいますけれども、引退されて3週間ほど経ちますが、今はどんなお気持ちでいらっしゃいますか？はい、長い間随分迷惑かけたんで反省しながら毎日ゆったりさせてもらってます。競馬はご覧にはなりますか？今日久しぶりに見させてもらいました。じゃあ約3週間ぶりということですね。どうですか、ちょっとそんなに間が空くこともなかったと思うんですけれども、久々にいらしてみて。やはり良かったです。はい、はい、何とおっしゃいました？はい、今何とおっしゃってました？いや、競馬ご覧になると、言いたいことがきっと山田側に今日もね、あんだよと思うことがきっとたくさんおありだったんで、今一生懸命口をつぐんでらっしゃるんだと思います。なるほど、失礼いたしました。はいはい、でも例えばどんなふうに過ごしてらっしゃるんですか？いや、のんびり先生マイクもう少し近く。犬の面倒を見て、はい、なるべく競馬のことは考えないように
させてもらってます。あ、やっぱり考えると寂しくなりますか。そうですね、はい。あ、そうですか。まあね、まだ日にちも経ちませんのでそういう思いもありかと思いますが、藤沢和元調教師が達成されました偉業が本当にたくさんあるのですが、あの VTR にまとめましたので皆様と一緒でここでご覧いただきたいと思います。ではビジョンをご覧ください。記録にも記憶にも残る功績を打ち立てた藤沢和雄。彼の調教師生活には常に馬を第一に考えた姿があった、はい、日本を代表するホースマン、これまでの歩みをたどる。1988年、美穂トレーニングセンターで厩舎を開業。馬なりを主体とした独自の調教理論で当時の日本競馬界に新風を送り込んだ。そしてその新しい調整方法で鍛えられた厩舎の馬たちは藤沢の期待に応えていく。新興ラブリー先頭200を切りました。2番手イーデザオ2番手だ。その後マイスタージンが外をつきましてぐんぐんと堂島無敵突っ込んできたが、新興ラブリー先頭2番手イーデザオか接戦だ。新興ラブリー五輪。新興ラブリーで初の G1 タイトルを獲得すると、その後も次々に勲章を手にしていく。安田記念を制した大気ブリザードは積極的に海外へ挑戦。この経験が後の偉業へとつながる。この頃、大気シャトルという一頭の外国産馬を厩舎に迎えると短距離路線で無敵を誇った。さあ夢は世界へ飛び出すか。大気シャトル先頭ゴールイン。そして1998年、さらなる高みを目指しフランスの地へ。ジャックル・マロワ賞を制し世界にその名を轟かせた。世界的なホースマンとなった藤沢はその後も次々と活躍場を送り出す。シンボリクリスエスでは天皇賞秋、有馬記念のダブル連覇を成し遂げ、2年連続で JRA 年度代表馬に選出。2004年はダンスインザムードで桜花賞を制し、その秋ゼンノロブロイが天皇賞秋、ジャパンカップ、有馬記念を3連勝で制覇。ゼンノロブロイ先頭ゴールイン。ゼンノロブロイ秋の G1 3連覇。2017年にはソウルスターリングでオークスを制すると、ソウルスターリングゴールイン。その翌週、さあ今度は12番のレイレオロ、内を分けて先頭だ。最内粘っている3番マイスタイル、横に広がっている7番 RI 持っている、さらに18番アドミラブル、伸びはどうでしょうか。さあ先頭は12番のレイレオロ、これを追ってスワーブリチャード2番手、先頭はレイレオロ、ルメールだゴールイン。レイレオロで日本ダービーを勝利し栄冠をつかんだ。調教師生活の晩年にやってきたグランアレグリアは短距離路線で無類の強さを誇る。 G1 6勝という華々しい成績を上げ、引退レースのマイルチャンピオンシップでも有終の美を飾った。ガッツポーズクリストフルメール。そして2022年2月27日、最後の管理馬を中山記念に出走させ、藤沢は晴れやかな笑顔でターフに別れを告げ調教師生活を終えた。馬への愛情を最後まで絶やさず、私たちに多くのものを残した名伯楽。ありがとう、ホースマン藤沢和雄。改めまして偉業の数々皆様とご一緒に拝見いたしました。
ご自身このようにご覧になってみて気持ちはいかがでしょうか。はい、強い間に随分助けられました。ありがとうございます。ご自身の中ではいろいろとこうその都度その都度よみがえるものがあったと思います。はい、はい、郷田さんはいかがですか。このもうこれだけの偉業、これでも足りないんですからね。全部じゃないんですから。いやそれ全部紹介したら、はい、明日になっちゃうんですけど、ええ、そうですね。あれこの馬入ってないのっていうの、ええ、いましたよね。なんとかいましたよね。吉子さん、はい、やっぱり、ね、この馬も日本の歴史を変えた一頭、バブルガムフェローについてお伺いしましょうか。はい、先生普通3歳ですとね、秋はもう菊花賞というふうになるところを天皇賞というふうに選択されたわけですけれども、そして見事にバブルガンフェローはまた3歳馬が天皇賞に出られるようになってから初めて3歳馬として天皇賞を勝った馬ということになりました。振り返ってみてバブルガンフェローのこの、まあ、レースの選択も含めてお話しいただけますか。そうですね、クラシックは故障で出れなかったんですけど、秋に初戦は2000メートルということで天皇賞を使わせてもらったんですけど、たまたまこの年は強いメンバーだったんでそんな人気にはならなかったんですけど、体調がすこぶる良かったんで勝たせてもらいました。強い内容でした。はい、喜びのお気持ちはいかばかりでしたか。そうですね、たまたま海外で大気ブリザードが走ってたんで電話で聞かせてもらったんですけど、はい、とてもがっかりした後だったんで嬉しかったです。はい、そしてその3歳でも天皇賞秋を目指すということでシンボリクリスエスも達成しましたね。そうですね、彼はアメリカから来たたくましい馬だったんですけど、強い競馬してくれました。はい、今ちょっと大金ブリザードの話も出たんですけれども、やはり口沢調教師といいますと海外にも積極的に郷田さんねチャレンジされてこられまして、はい、一番最初が1995年の黒船ミステリーでアメリカのジェスタファンデだったんですが、この時みんなびっくりでしたよね。いや僕自身も大変驚きました。つまりもちろん藤沢厩舎ですから、いつかは海外遠征するんだろうなと思ってたし期待もしてたんですが、この馬かよってちょっと思ったのは、重賞出たこともなかったでしたよね先生。そうですね、オーナーが快く了解してくれたんで条件馬だったんですけど行かせてもらいました。なぜ黒船ビストリーで、なぜ行き先は東海岸だったんですか。そうですね、アメリカサンバで距離も適当なレースがあるということで、そこに目標に出張させてもらいました。それは日本の番組もご覧になって、アメリカの番組もご覧になって、どこに敵蔵があるかと思ったらニューヨークだったということですか。そうですね、はい。それは初めての海外挑戦になったわけですが、ご自身としてはどういうお気持ちでしたか。はい、私はおどおどしたんですけど、黒船ミステリーはとても余裕があったいい遠征だったと思います。5歳牝馬、まあ、これから数々の遠征をしていこうという最初の、まあ、最初のトライだったという、次につながればいいなというところも。そうですね、まだ初めだったんで、これから何回か行くことになると思うんで、いろいろ勉強にさせてもらいました。はい、しかも8頭立てで3着というね、うん、いい成績だったんですよね。そうですよね、日本でだから重賞出られなかった、出てなかった馬が、うん、アメリカで重賞で3着、さすが藤沢さんだと。はい、ね、さすがレース選択も含めてね、素晴らしかったですね、うん、はい、アメリカも驚いたんですよ。うん、アメリカも驚いたってこと。はい、そうですね、本当ですね。そして先ほどちょっとお話が出ましたが、続いた大気ブリザードでも初めて日本の馬としてブリーダーズカップに挑戦ということだったのですが、先ほどバブルガンフェローの天皇賞の人と同じで、がっかりしたところだったってお話になったんですが、カナダで行われて、ドバインで行われましたけれど、残念な結果だったんですよね。そうですね、アメリカで生まれて日本に来てたくましい馬だったんですけど、アメリカ競馬、カナダは両方とも惨敗で、
とてもがっかりした記憶があります。はい、後藤さんも一緒に私たち行ってて、先生がレース終わってもう日が暮れて真っ暗になったところで、ちょうどそうようやく報道陣のところに出てきてくださってね。そうでしたね、金網越しのあれインタビューで、内田先生が検疫エリアにいて、我々報道陣はその外にいて、真っ暗になった頃ようやくね、先生でも本当に負けた後でもちゃんと答えてくださって、はい、最初の一言が競馬させてもらえませんでしたって先生おっしゃったんですよ。これはつまりもうちょっと平たく分かりやすく言うと、そうですね、スタートからもうスピードも他の馬も違いましたからね、ついてはいったんですけど余裕ない走りでね、馬が生き生きとこう走ってなかったですね、はい、そう、コテンパンに負けちゃったんですよ。そうですね、二十何馬身という差だったんですけれどもそれで、次の年も今度はもうアメリカでまた挑戦してハリウッドパークで、そして6着でしたが、やはり20馬身以上離されてという結果だったんですが、その翌年ですよ、郷田さん、フランスで大偉業達成です、はい、ね、ジャック・ル・マロワ賞大気シャトルで見事にお勝ちになりました。そのいかがでした、その時のお気持ちは。そうですね、アメリカと違ってあまり速い馬がいなかったんで、良かったです、はい、先生も大変ね、こうゴールのところで声が出てらしたんですよね。そうですね、興奮しました、はい、でも何度も言っちゃってごめんなさいね、タイキブリザードでコッテンパンに負けちゃってから翌年ですよね、確かもう、そうです、はい、本当にへこたれなくてすぐ行こうとされたその気持ちってのは どの辺が動機だったんですか。マネージャーさんがね、なかなか寛大な方で、もう一度ということで、はい、ねえ、やはり日本のファンにとりましても嬉しかったですし、藤沢先生にとりましてもやはりイギリスで修行されて、いた頃から海外のレースを勝つというのは大きな夢だったわけですよね。そうですね、はい、はい、それが叶ったわけですね。はい、そう思います先生、2着がマイケル・スタウトだったですよね。はい、これはちょっと痛快だったんじゃないですか。そうですね、彼がジャパンカップへ来て2回勝ったんですけど、帰り際にカズ、日本はいいところだなって言って帰ったんですごく腹立ってたんで彼を探したんですけど、フランスではもう逃げ足早かったです、はいね、でも本当に痛快な勝利でございました。それ以外でもカジノドライブでピーターパンステークス勝って、これもアメリカのダート日本の馬として初めての重賞制覇でしたね。これはまた新たな一歩だと思います。そうですね、アメリカで高かったんですけどオーナーに買っていただいて、それですぐ遠征させてもらったんですけど、兄弟も素晴らしい馬だったんで、随分強い競馬でピーターパンステークスではとてもみんなでお祝いした記憶があります。はい、やっぱり最初に達成するのは藤沢和夫調教師だねっていう話を私たちにもよくしましたね。ね、そして、前のロブロイでのインターナショナルステークス、これも本当惜しかったんですけれど、でも修行した土地の G1 にその挑戦したというのはいかがだったでしょう。イギリスですか。はい、イギリス。そうですね、イギリスは馬は強いんですけど賞金安くてね、大変だったんですけどいまだに憧れの競馬やってます、はい、やっぱり賞金でもないですね、はい、やっぱりその能力が発揮できるところには行くということですね。スピルバーグのロイヤル・アスコットもありますね。そうですね、いいレースで、はいはい、いい経験させてもらいました、うん、はい、ね、シックハットに塩ビ服で郷田さんもご一緒ですけど、はい、いや、ニューマーケットにちょうど、ね、スピルバーグが入っていた時に、私何回か現場先生訪ねさせてもらったんですけど、なんかね、あんなに嬉しそうな藤沢さんあんまり見ないなっていうぐらい楽しそうでしたよそうですね、調教は楽しかったですよ、ありがとうございますなんかイギリスの修行時代の方にもお会いになったり、再会も果たされたりということで、やっぱり出ていくことによってそういうこともありますよね。人との繋がりっていうのはそういうことですね。
なんと6カ国16頭で28回、残念ながらあのレースの朝に出走取り消したカジノドライブのベルモントステークスも入れますと29回の海外遠征ということです。あの思い出されるご苦労などはございますか？いや、あの苦労はないですけど、あの楽しい経験たくさんさせてもらいましたし、日本の馬も随分あの強かったんで、あのよかったです。はい、本当に藤沢先生がいろいろな道を切り開いてくださって、後に続く方たちが海外に出て、そしていい成績を収めている、そして日本の馬も本当に世界に通用する強い馬になりました。あの郷田さん、世界のホースマンの皆さんからご覧になって、日本の藤沢和夫トレーナーというのはどういうふうに映ってるんでしょうか？日本の藤沢和夫じゃないんですよ、この方。僕ね、あの引退の時にイギリスのブラッドホースという週刊誌に引退記事を僭越ながら書かせていただいたんですが、はい、和夫藤沢リタイアーズと。そしたら編集部からすぐ連絡があって、ええ、あ、この人はアメリカでは和藤沢で通ってるんだと、したがって記事も内容も全部和でやるよ、もうね、アメリカの競馬さん、もちろんイギリスもそう、和という二つ名で通用するこういうホースマンはね、本当にこの方しかいないと思います。はい、先生それお聞きになっていかがでしょう？はい、あの、ありがとうございます。もう少しみんながあの馬券が当たるとよかったんで、本当にすいません。どこまでもファンの皆様の、ね、ことを思うばかってくださる藤沢調教師ですが、それぐらい世界でも認められているということです。その藤沢和夫調教師ですが、ずっと、まあ、勝ちたかった、きっと夢に見てらしたと思うんですけれども、日本ダービーを制する時がやってまいりました。2017年レイデオロで見事に日本ダービー制覇ということになりました。いかが、ダービーの制覇いかがでしたでしょうか？そうですね、あのなかなか勝てないレースだったんで、あの難しいなと思ってたんですけど、最後にあのレディーブロンド、ラドラーダ、そしてあのレイデオロとあのやらせてもらったんですけど、ゲットのいい馬なんで、牧場から期待されてきたんで、あのすごい楽しみにしたんですけど、いい結果になってとても喜んでます。本当におめでとうございました。ありがとうございます。ね、あの先ほどの VTR にもございましたけれども、ルメール騎手が走り寄ってきて、お二人でね、本当に嬉しそうでした。はい、そしてまたお母さんのラドラーダも、そして母の母、おばあさんの、レディーブロンドも藤沢厩舎の所属馬で、先生がお育てになった馬ですものね。ありがたいです。どうも。ね、そういうの先生はいかがだったんですか？ご自身が育てになった馬の子どもたちの活躍っていうのは、また格別なものをお感じになってましたか？そうですね、あの長年やらせてもらったんで、そういう馬が何とか出てきたんで、あのすごくあの似てるところもありますし、親しみもありますし、特徴ありますから、あのやらせてもらって、とてもあの有利なところもあったと思います。そうですね、やはり調教の仕方なども知ってると違いますか？そうですね、あのいいところそれぞれ受け継いでたんで、あの調教は楽でした。はい、まあ、あのダービー制覇、あの藤沢和夫調教師にとってこの日本ダービーを勝てたということはどういう意味を持つでしょうか？そうですね、あの勝てないレースだったんで、あの最後は諦めかけた時もあるんですけど、まあ、馬に助けられて、あの私以上に周りが喜んでくれたんで、私も本当に一安心しました。藤沢先生、一個聞いていいですか？はい、先生、ダービーの前に使うレース、ずっと青馬賞をこだわってらっしゃった。そうですね、ですよね、青馬賞は強いですよ、はい、ところがね、レイデオロは前走青馬賞じゃなかったんですよ、皐月賞だったんですね。はい、これは何かこう思うところがあって？いや、あの牧場の方からあのまだまだということで帰ってこれなかっただけです。はい、先生としては、まあ、場所からっていうのもあったんですか？そうですね、でももう、はい、きっと牧場の方であの青場所を語れて、まだダービーあのうまくいかないからと思って、あの送ってこなかったんだと思います。でもね、よかったですよね。どういうふうにご覧になりましたか、郷田さんは藤沢和夫厩舎のダービー制覇を。ダービーっ
ってね、一番運が強い馬が勝つっていうレースですから、あの技術だけでは取れないきっと競馬なんでしょうね。でも取っちゃうんだから、取られちゃうんだから、あの全てを兼ね備えた調教師さんなんだと思います。そうですよね。そしてあのもっともっといろんなお話をね、馬のことを伺いたいんですけれども、最後の G1 ホースとなったのがグランアレグリアです。牝馬でまたとても美人さんでしたけれども、強くてね、振り返ってどういう馬だったでしょうか、グランアレグリアは。もうあの2歳の頃からもうやる気十分で、あの最後引退するまでもう気持ちは変わらなく前向きで、あのきっと私定年するんで、あの頑張ってくれたんだと思います。だけど本当に2歳から5歳まで頑張りましたね。はい、なかなかいないですよ。はい、はい、そしてまたあのここでも最後にも大変な大きなチャレンジをされて、ずっと戦力までで大活躍だったグランアレグリアをやはり 2000m スピードで彼女ならできるんじゃないかという。そうですね、そう思ったんですけど、はい、どういうところでそう思われましたか。まあ、あのスピードあったしコントロールも効くんで、あのマイラーっぽかったんですけど、なんとかこなしてくれるんじゃないかと思って、はい、過去にあの待機シャトルやあの進行ラブリーやマグナーテンやあの出走させたかったんですけど、いろいろ規制があって出れない時期があったんで、やっとあの2000メートル使いたいなと思っても出れなかったんで、今回あの内国産ですしね、あの期待してたんですけど。そうですね、外国産馬が外あの天皇賞出られない時期が、ね、ありましたので、グランアレグリア本当にあの調教でも頑張って、でもどうですか、振り返って 2000m の秋、あの秋の天皇賞の結果よく頑張ったですよね。そうですね、あのもう少し馬場があの速い馬場だったらもしかしてっていう感じで、ただ彼女は一生懸命走ってくれたと思います。はい、ですか、大阪杯も道はある、そして秋の天皇賞も、まあ、晴れてたんですけど、まあ、前日の雨の影響で馬場は柔らかかったというところで、パンパンだったらってやっぱりね、ファンの皆さんも思われますよね。だけどそういうことも私たちの中でも夢をいっぱい見させてくれました。でもちゃんと最後は優勝して、はい、はい、先生があの迎えに行かれたんですよね、コールインして戻って、あのね、厩舎、調教師、検量室前に戻ってくるところ、こういうウィンナーサークの端のところまで迎えに出られて、手を広げてお迎えになったですよね。あれはどういう気持ちでしたか。いや、本当にあの最後まで一生懸命あの素晴らしい競馬してくれました。はい、いや、あとはね、勝って終わったことと同じぐらい先生の大きな仕事は、はい、やっぱり無事に牧場に返したということ。はい、もうさっきのレイダオロもそうですし、グランアレグリアもそうですし、これからの日本の馬産界背負って立つ馬たちを無事に牧場に返すことができたっていうのは、先生すごく嬉しかったんじゃないですか。そうですね、あの本当に無事帰れてよかったと思います。本当にありがとうございます。はい、本当生産者代表してこちらがありがとうございますですね。本当そうですよね。これから本当たくさんの馬たちがまた生まれてきて、そして活躍してきてくれるわけですから、やはり三沢先生ご自身がこう育てられた馬たちの子供がどんどんこう親になって、そしてその子供が出てきてって、その中にやはり先生の育てた馬たちが世界の血統図に広がっていくっていうのをどういうふうに思われますか。そうですね、あの楽しみにしてます。はい、たまらないですね。あのレイディオロの子が凱旋門賞出るときは一緒に行ってください。見に行きましょう。はい、ね、はい、これから外国で調教師になるっていうのお考えはございませんか。そうですね、日本でも馬券買えそうなんで、あの迷惑かけたんで考えておきます。これからあの馬券も買ってみたいと思われますか。そうですね、あの、はい、何人か危ない調教師いるんですけど、やってみたいと思います。でもまたまたなんかあのいろんな調子で、ね、もうあのそれどうしたの、当たんなかったじゃないかって言いに行きそうな、そう行きます感じですね。はい、あとはそうですね、これからでもどんな風にこうしていこうという風にご自身では描かれてるんでしょうか。はい、あの競馬を応援しながら、あの
ゆっくりさせてもらいたいと思ってます。そしてまあ、ぜひ馬券にも挑戦していただきたいですし、ただJRAとアドバイザリー契約をされたということですから、日本の競馬にこれからも携わっていってくださるんですよね。そうですね、若い人に少しでもアドバイスできればと思ってます。あと馬券を買うファンの人にもなるべく当たるようにアドバイスしたいと思ってますそれ期待したいですね。ということはこういう機会がこれからも増えると思ってよろしいでしょうか。はい、先生、なんか全然変な話かもしれませんけど、例えばテレビ解説ですとかそういうお話はございますか。まあギャラ次第でなじゃあ各放送局の皆さんご覧いただいたでしょうかぜひご検討いただきたいと思います。でもアドバイザリーになってくださって、本当に日本の調教師ホースマンの皆さんが目標にされる藤沢和雄ホースマンでいらっしゃいますので、その活躍をずっと続けてくださるというのは本当に嬉しく思いますので、ありがとうございます、はい、力を発揮していただきたいと思います。それではお時間も少なくなってきてしまいましたので、今日たくさんの方にお越しいただきましたファンの皆さんに、そしてグリーンチャンネルでもさらに JRA のYouTube でも放送しているということですので、ファンの皆様にお言葉をお願いいたします。どうも今日は寒い中遅くまでありがとうございます。本当に長い間ありがとうございました。どうもありがとうございました。今後もぜひご活躍くださいますように、日本の競馬を本当に厳しいアドバイスとともに見守っていっていただきたいと思います。それでは皆様、大きな拍手でお送りください。元調教師藤沢和雄さんでございます。どうもありがとうございました。もう藤沢先生は歩くのも早い。はい、改めましてどうぞもう一度大きな拍手お願いいたします